こんにちは。システム組み立てチャンネルの大滝と新堀です。新堀さん。はい。今日はですね、ちょっと小難しい話をしようと思っておりまして、オイラーの定義の話をしようと思ってます。誰がするんですか？オイラーです。嘘です。セールスソースをクラウド ERP の中心に置くって話を大滝さん第一章でしたんです。はい。待てと、フルスクラッチの、もしくはパッケージ型の ERP でもいいんじゃねっていう声も聞こえてくると思うので、どんな企業だったらフルスクラッチがいいのか、パッケージの ERP がいいのかっていうのをちゃんと話そうと思ってます。はい。ちょっとオイラーの定理はまた今度にします。はい。ぜひそうしてください。今日のメインテーマは、フルスクラッチ、もしくはパッケージ型 ERP で、あなたの企業は満足できるのかっていう風なお話をしていきたいと思っております。成果努力で作られる、早速スタート。まず ERP っていうのはそもそもフルスクラッチ型とかパッケージ型の ERP のが一昔前までは多かったんですよね。知ってますっけ？生まれてますっけ？いや、生まれてると思いますよ。でしょうね。はい。数千万から数億円以上の初期投資が必要な完成品なんです。ここキーワードでほぼほぼ完成してるんですね。なので大企業とかレガシー企業向けに普及してきたツールなんですよね。なので、これから IPO を目指すとか、新しいビジネスとか、サービス開発にチャレンジしていくとか、既存のやり方を刷新して、新しい世代へのバトンタッチをしていくっていう風な企業にとって、本当フルスクラッチとかパッケージ型の ERP っていうのはいいのかなみたいなところが、今日の僕の課題というか、投げかけたい課題ですね。なんでかっていうと、昨今ですよ、SaaS ツールばっかみたいにできてるじゃないですか。で、API 連携も進化してきてますし、業種特化型のシステムもありますよね。アンドパッドとかね。バーティカルサースって言われる業種特化型のシステムもありますし、企業の抱える課題も多岐にわたっていると思うので、本当完成している既存のオンプレミスの ERP システムでいいんだっけみたいなところが僕はいささか疑問なんです。なので変化の時代における企業にフィットした全社最適のシステムってなんだっけなみたいなところを今日は、深掘りをしていきたいなと思います。シンボルと深掘りですね。はい。ダブル掘りで。すごいですね、今日。なんででしょうね。連休明けなんですよ。寂しかったんでしょうね、3連休ね。なるほど。まず1章、パッケージ ERP vs クラウド ERP。SaaS の発展とワンツールで完結しない経営事業課題っていうことで、パッケージ ERP vs クラウド ERP ですよ。パッケージ ERP の場合には、提供企業が考えるベストプラクティスをほぼほぼ完成品として設計されているわけで、もちろん変えることはできますよ。高いお金を出せば。ただ SAP さんの ERP とか、Oracle の e ビジネススイートとか、Microsoft Dynamics とか、あとは中堅企業向けで言うと ZAC、オロ。あとは奉行シリーズっていうのがこういったものに当たるんですよね。強みとしては最初から完成しているので自社の業務にぴったりと合うような安心感を持てる。ただ一方で課題になってくるところが自社の業務をパッケージに合わせて調整する前提があるため変化に応じたシステムを変えるみたいなことができない。つまり柔軟性にかけて業務をパッケージに合わせるっていう僕たちの思想の逆転の発想をしなくちゃいけない。システムありき、パッケージありきになってしまうんじゃなかろうかと思ってます。一方でクラウド ERP っていうのはAPI 連携とか拡張アプリを駆使して会計、契約、請求、人事といった多様な業務ツールをハブとしてそれぞれ IT ツールをつなこうねっていう考え方なんですよね。なので強みとしてはのりしろのように柔軟性があることだし最初から完成品ではないので企業の変化に応じてシステムそのものを変更したりとかリプレイス違うツールにしようっていう風な考え方なんですけどここまで新堀さんパッケージ型の ERP、クラウド型の ERP って何か感想だったり違和感だったりありますか？感想か。私あんまりオンプレっていう考え方がこの業界に入ってからないので、未だに使う企業ってどんな企業なんだろうっていうのは正直わかんない
ところではあるかなと、なんかクラウドが当たり前になっちゃってるなっていう感じは思いました。プッチンです、プッチン。あれはどっちなんですか？クラウドだけど、その前はオンプレミス。リプレイスしたってことですね。って言った大企業さん、超大企業、誰もが知ってるような大企業さんとかは、1990年代とかに入れた仕組みとか。いまだに今パッケージ ERP 導入しようとする企業はいるんですか？いないんじゃないですか、さすがに。だけど、奉行シリーズとかはオンプレミスと選べれるから、あると思いますよ。あと、工場とかがネットワークにつながっていなくてとかっていうと、オンプにせざるを得ないとかっていうのはあると思います。ちなみになんか僕が知っている情報で2019年の情報ですけど、会計システムのミロクさんがクラウド型のシステムを出しましたってなった時に2個あるんです。おやきとコキみたいな。コキをエンドユーザーに入れて、コキはミロクの本社にあって、それを吸い取るみたいなのをクラウドって言ってたんで、こっちはオンプレミスだったんですわっていうのがあったりするので、いろいろとね、歴史を振り返るといろんな IT ツールがあったんじゃないかなとは思ってますけどね。クラウドでもいいので、パッケージの ERP が適しているだろうなって思う企業さんは、業務フローが長年変わっていない企業さんで、パッケージがドンピシャハマる企業さんだと思ってるんですね。安定的な運用を重視する企業さんとか、速さ、レスポンスとか、自分たちのサーバーにあるから安心感があるって思ってるような企業さんとかは、パッケージ ERP が合うだろうなって思ってますし、一方、クラウド ERP はそれと逆で、変化を前提に動く成長企業、スタートアップとか、業務や組織が頻繁に見直しをするとか、あとは業務をシステムに合わせるっていうよりかはシステムを業務に合わせたい。なので自分たちの業務の方が優先順位高いよっていう風な人たちはクラウド ERP の方が合ってるんじゃないかなって思ってます。まとめるとパッケージ ERP は決まった業務を安定的に回す。安定的にっていうのはスピードもあるし落ちないとか。クラウドだったらどうしても 99.7% ぐらいの稼働率だったりするじゃないですか。なので 0.012% は落ちる可能性があるので、それをやりたくないという企業さんはオンプレミスのパッケージとか自社で運用しているサーバーの中にあるシステムっていう風な観点でこういう風なパッケージ ERP が合う企業さんもある。一方でクラウド ERP は変化し続ける業務を支える柔軟な仕組みを持ちたいような企業さんに合うんじゃなかろうかって思ってる。なので僕らが言いたいことはどちらかが優れてるっていうのではなく、自社の変化のスピードとか戦略に合わせて適材適所で合わせていく必要があるんじゃないですかっていう風な意味合いです。じゃあここまではフルスクラッチとかパッケージ型の ERP とかクラウドの ERP についてお話をしてきました。次からは僕たちフライクが考えている業務と業務の隙間を埋めるクラウド ERP、持ち屋持ち屋のツールっていうことでお話をしていきたいんですけど、まず僕たちは API っていうアプリケーションプログラミングインターフェースっていうのを使いながら異なる SaaS 間をつなぎシームレスに情報をやり取りしようかなっていう風な考え方なんですね。なのでいろんな IT ツールと Salesforce がハブのような役割を持っていて、マーケのツールと Salesforce、バックオフィスのツールと Salesforce みたいな感じで、その間の仲介役を Salesforce で持ってくるんですけど、これをしちゃうとパッケージ型の ERP と同じようなことができるんですけど、パッケージ型の ERP の方がいいんじゃないって思われる人たちも中にはいらっしゃるんですよね。なのでなんでこういう風な考え方をしているのかっていうところをお伝えをしていきたいんですけど、基本の考え方は持ち屋持ち屋のツールなんですよね。例えば Salesforce に ToDo の機能があります。じゃあバックログとかアサナとかいったそういう風なツールって使わないかというとそうじゃないじゃないですか。こういう風な考え方を持っている人いるんだろうなと思って、複数の IT ツールを使うくらいだったら一つのツールにまとめた方が楽じゃないとか、様々な IT ツールの使い方を覚えるのは大変なんじゃないとか、難しいツールを使うくらいなら Excel で十分じゃないとかって思ってる人たちいると思うんですけど、どうぞ ERP パッケージ型のツールを使ってくださいっていう風な話なんですが、やっぱね、全てのパッケージシステムに幅広い機能とか自分たちがやりたいことの細かい機能っていうのはどうしてもアップデートできないんですよね。全体最適化でどうしてもパッケージソフトって動いてしまうので、自分たちの悩みが世の中の全ての悩みとほぼニアリーイコールだったらいいんですけど、そんなことはまずないので、自分たちの部門とか業務に特化したツールっていうのはそれぞれの領域で機能や使いやすさを日々その SaaS のツールベンダーがアップデートしていっているので、持ち屋持ち屋で依頼をしましょうっていうのが私たちフライクの思想になります。
この思想どうですか？いや、好きですね。受け入れられそうですか？レガシーな企業さんには、ちょっと、ねーっていう感じはあるんだろうなっていう、思いますね。レガシーな企業さんで大企業さんとかはもう年間のさかけれるお金がさ50億100億とかぶっ飛んでると思うんですよね。そうですだからね。もういいと思ってて、確かに一緒で話したみたいなランニング費用を下げるとかあまり考えなくていいかもしれないですね。なので今から成長していきたい企業さんとか固定費は抑えた上で人を大量に採用するっていうことではなく少数制でやりたいとかっていう風な人たち向けには持ちの考え方の方が合うんじゃないかなって思っているので、業務フローを最適化してシステム IT ツールに合わせていきましょうっていう風な発想なんですよね。パッケージとかスクラッチの開発っていうのは業務をシステムに合わせましょうっていう考え方がよくあると思うんですよね。なので従来の考え方はもうシステムはここにありますと。このやり方にフライクさん合わせてくださいっていう風なやり方があると思ってて、ただこの時代、VUCAの時代はその将来の予測が難しいので、なるべくシステムに合わせるのではなく柔軟に対応していきましょうっていう風な意味合いなんですけど、一昔前までは長く存続できる会社って多かったと思うんですけど、今はこれぐらいの数時間って言われてるんですよね。まず1年から5年後には企業の生存率は 81% です。10年後には 72% まで落ちて、なおかつベンチャー企業は 6.3% に落ちちゃいます。この段階でだよ、ERP システムに1億とか数億かけて失敗したらさ、もうリカバリーするの大変で借金まみれじゃん。なので良くないからビジネスモデルとか業務プロセスを柔軟に見直して、まず潰れないようにすること。なおかつビジネスが成長していくために業務主導で変化に対応できるシステムを作りましょうっていうことで、この2つですね。長く使い続けることだけを前提にする必要はなくて、実際に自社に使ってみてフィットしたらそのツールを使えばいいし、フィットしなければツールを変えるっていうふうなこともやっていいと思うし、じゃあ業務やビジネスが変わった時には柔軟に対応できるように PaaS と SaaS の機能を標準の機能として持っておかないと柔軟に変更できなくなるので、私たちフライクはこの4つの理由からセールスソースをクラウドの ERP の中心に置いているんですよね。その4つっていうのが、1つ目がリレーショナルデータベース、2つ目が多種多様な API の開放、3つ目はオリジナル画面や帳票類を開発することができる。4つ目はトリガー処理における自動化ができるっていう風なところなんですよね。技術的になんでセールスフォースがクラウド ERP を中心に備えることがいいかっていうのは、第3章でシンボリの方から詳しく説明があると思うので、僕の方からさらっとだけ紹介させていただきます。まず一つ目、リレーショナルデータベースっていうのが、いろんなチームが使っている、ユニットが使っているデータベースを共通化することができるっていう風な意味合いで、リレーショナルデータベースを使える。あと API の開放って2つ目のところで言うと、Salesforce と他システムをつなぐときには API 連携をしないと正直シームレスにつながりません。CSV 連携とか手動で入れますみたいなのはナンセンスなので、 API 連携ができることが大前提。次にオリジナルの画面とか帳票類を開発をできないと、自分たちにはいいかもしれないけどお客さんに迷惑かかることってあると思うんですよね。例えば見積書はこのフォーマットじゃないとダメとか、報告書はこのフォーマットじゃないとダメとかっていうのもあるので、しっかりと自社でオリジナルの環境で画面開発とか帳票開発ができるようにならないとダメ。あとはヒューマンエラーをなくして業務フローをスムーズにするためには、ここを処理したらこっちが自動化なっているみたいなところまでやらないと無駄が発生したりとかヒューマンエラーが発生してしまうので、しっかりとこれができるようにセールスソースを中心に置いているっていう風なお話でございました。今日の動画はここまでなんですけど、シンボリさんいかがでございましたでしょうか？いや、この動画難しいですよね、前提が。ただ何を実現したいのかとか、ERP とはそもそも何ぞやみたいなところを本当理解した上で考えていかないと、投資の金額もすごく大きくなるし、時間もリソースもかかるので、やっぱり慎重にいろんな情報を貯めながら、勉強しながらやっていただくことが一番最適なのかなっていうふうに思いました。じゃあこの動画最後まで見てくださった方に朗報です。
今日のこの動画でお話ししたものは全てこちらのホワイトペーパーからダウンロードすることもできますし、60分無償相談会も受けたまっておりますので、私たちフライクにお問い合わせをいただくと、私かシンボリが丁寧にご説明させていただいたりとか、あなたはセールスソースを中心としたクラウド ERP 入れた方がいいですよっていった話もできますので、気兼ねなく私たちフライクにお問い合わせをください。じゃあ、いいねボタン忘れずに次の動画アップまでお楽しみに。バイバーイ。